ところで、もう向こうの中ですぐですかね、真島さんが並んできました。山下さんもそこからかおっしゃってましたね。はい、そうですね。まあ、一応は、ただなんか、二コーナーまでが、ちょっと馬が楽できてたんで、はい、この部分があったんで、まあ、ここは早めに行きましたけど。完全に、並ばれるところまで行かないように、行かないように、ね、押して、なんとかリードを少しずつ保った形で、勝負を取りましたね。そうですね。最後はちょっと自分の甘くなるんで、道中、そうですね、700メートルぐらいですか、ご心配ですね。そうですね、まあ、そういう感じの場合です、はい、それでも、息をですね、上がったりしたのに、お話は結構きつかったですか。いや、今日はそんななかったです、はい、まあ、勝てば余計です、ね、はい、なるほど、もう勝てばどんなんでもいい、どんな疲れでも、もうすぐその疲れが取れるということで、さあ、シュールドマグは、短いところばっかりですけど、どうしましょうね、この後の目標感では。外から打ってると、そんなことですか。いや、まだそのままは聞いてないんですけど、それは後ろに行きだしゃるからね、遠くまでなかったんですけど、どんな感じでしょうか。まあ、競馬は組み立てやすいんで、まあ、輸送も大丈夫だと思うんですけど、結構、寄ってきてますから、まあ、ちょっと頭は夏の時期が弱いんで、そうですね。でも、まあ、だんだん強くなってると思います。はい、まあ、力をつけて、この夏の乗り切れる体力があったら、結果が出そうですね。ぜひ期待したいと思います。はい。じゃあ、皆さん、お願いします。さん、まあ、今日は、ライブ会場で、勝てて嬉しかったです。まあ、昨日は、ちょっと、競馬が連絡できなくて、残念だったんです。